ライブワイヤーいっぱいあるね。ライブワイヤーすげえ。はい、よいしょ。いや本日は、ベニスビーチ近くにある、ハーレーダビッドさん、ビートルズハーレーダビッドさん、バイクのハーレーダビッドさんのストアですね、に来てみました。ちょっと、ハーレーダビッドさんの中身をちょっと見てみたいと思います。すごいですね。あ、ソフトテールいっぱいありますね。デモっていうのかな。ライブワイヤーいっぱいあるね。ライブワイヤーすげえ。ディスプレイオンリー、これなんだろう。ロードキング、ここだ。ハットボール、すごいね。これだ。ファットボーイ、ソフトテールファットボーイですね。かっこいいね、やっぱり。かっこいい。じゃあ48、こんな、なんかこんな細身なんだ、知らなかった。でも結構なんか僕が持ってる鈴木の C50、まあ、全部大きいのかなってイメージありましたけど、あんまり鈴木の C50 と比べてもそんな小さいよね。よし、見てみましょう。こっちだね。あ、両方ある。あら、これが59度。いいね、キラキラしてますね。ちょっとこっち行ってみ、すげえなこれ。見たことねえよね。あ、最新のハレーのエレクトリックバイク、ライブワイヤーの展示もありますね。かっこいいね。はい、まあそんなわけで、ハレーダビッドさん、ビートルズ来てみました。すごいでかかったですね。いっぱい、バイクの種類あってよかったんですけど、ちょっと服を買おうと思ったんですけど、まあ在庫がなかったんで、まあ、結局はネットで買うことにしました。まあ、そんな感じですね。じゃあユーストバイクあるので、ちょっとユーストバイク見てみようかな。ユーストバイク誰もいないけど見てみようかなっつって、15,000ドルね。5,995。へえ、これいいかな。すごい。
だよね。よけんだ。おー、元気じゃん。違うにあるのは、これなんだろう。ウイルスと。なるほどなるほど。まあそんなわけで、ハレー・ダビッドソンビートルズ、ベニスビーチ近くにあるハレー・ダビッドソンのツアーに来てみました。また。